あっちから見てどうなってんだろう。ちゃんと映ってるかな。映ってますか、ちゃんと。横だと嬉しい。横の方がいいかな。どっちがいいんだろう。どうですか。誕生日おめでとう、ありがとうございます。でもまだあと3日後やばいね、あさってり先、しあさって告白。2年前の今は頑張ってた。え、これで普通通りの画角に見えてますか。今縦に置いてるんですよ。そう、ザワココカレン。ザワココカレンです。今2人います。どうかな、どうかな。でも福井沢だから、ここ。え、待って、福井沢こ福井なんかできんかな。ここは福井沢ココハでいいんじゃない。福井沢ゴロ悪くない。いつもの感じ。あ、いつもの感じだって。よかった、じゃあ縦でしよう。お、福井沢口。福井沢エグ福井沢エグむずいな。長い。まあいいんじゃない、そのグループ名の作らんか。今日大人っぽい。なんか今日は肩とか出してみてったりしました。落ちたと思ったいすか。え、で待って、みんなさ、今さ黄色、あの青、赤やけん、あの信号、ね、信号色。確かに、はい、え、違う、青は進め、黄色はなんだっけ、注意、赤は止まれの順番じゃん。注意。え、カレンは何。黄色やけん、注意。注意、注意とか。青は進めみたいな。え、あるよね、注意とかないっけ。分かんない。あの信号、信号、あ、車の。もうすぐ赤。もうすぐ赤。え、なんだっけ。三人で鬼をできるよ。鬼色やん、しかも。それに、ここ青は黄色。あ、ピンクやってよ。黄色の本当は止まるですだって。あ、止まるです。スタバは今日春っぽくピンクにしました。可愛いっす。ありがとう。おにゅは注意して進め。3人でしたことないね、おにゅ。ない。確かにセンターがないからね、いないから。確かに。こんなんか、え、何色してたっけ。黄色、黄色、うん、黄色、青。え、ね、色的にさ、おにゅの色じゃない。え、今だっけ、今言ったよ。え、ということで、え、おにゅ。あ、ウィンブルドン。あそこなんとなく前1回だけ、うん、名前さえも知らない、あなただけのいつかは私も。すごっ、前アンダーで入ってた。あー、そういうことね、うん、カレンアンダーはガラスのアイラビュー。あ、だから全員でできるね。確かに、うん、鉄のとかさ入ってたよね、アンダーで。ミハの時、あ、入ってないか。私入ってない。あ、私も入ってない。あ、私だけ。あ、あ、天使の尻尾もできます。あ、ほんと。あ、黄色です、実際に。黄色と青とピンクか。私もピンクだ。あ、あ、あと黄色もいろいろやってますね、みんな。いろいろやってます。次、ここのね、この部屋では初めてやったんですよね。そうなの。カレン、こんな時間したことないかも。そうなんや。うん、夜しかしたことない。9時が。あの、ここはあれです。公園も。そう、あの、後ろで。見学できる、うん。後ろから見える場所で。メンバーが見るところで。でもさ、この部屋っていつもさ、あの、お客さん見えるじゃないですか、うん、この公園の。みんな踊ってるの、なんか。それな、ね、うん、なんで、研究生公園の初日の時に、お昼夜見に行ったんですよ。で、その時に踊ってらしたよね、うん、初めて見る。え、すごっ。親なのに踊ってらっしゃる。やばー、うん、びっくりした。いや、そうか。目撃者も踊ってた。そうなんだ。あー、後ろで、ね、面白かった。レモンの年頃、あ、さっき見てた。楽しい子の窓では日差しの砂時計あなたを待っている。セリフ、セリフ覚えてる。覚えてない。なんだっけ。ずっと好きでした。でも言えません。言えませんでした。教室の窓から見てました。グラウンドの走るあなたを目で追ってました。時々あなたがこっちを見るようで、そのために私はカーテンに隠れていました。教室中に疲れたあなたにいつかあげようと思って
私の手のひらの中にはいつも青いレモンがありました。4人そのセリフ言うんですよ。でもこの喋るペースがあるじゃん、うん、それぞれ、うん、だから3人目までが結構ゆったりだったら4人目すっごい早口になる、うん、それ。青いレモンがありました。どこ言ってたかも忘れちゃった。3番目言ってた。私2番目言ってた。これ4かな。え、なんか4のイメージある。え、どうだった？大変だった？大変でしたね。もう彼の力量的な。すごい。あそこ最後の人にかかってるからあれ。そうですよ、うん、え、何色着てたっけ？黄色のイメージある。それで緑よね。そう、私もイメージからそれが決まったの。なんか緑系ちゃん、うんうんうん、そう、カレンちゃんは赤か紫、ね、うん、最初は赤で、うん、あ、そうなんだ。 赤、黄色とかしてた、いろいろ。でもひそかにピンクとか水色に憧れてた。わかる、ね、わかる。ピンクに憧れてた、ね、ピンクね、憧れがち、うん、サイズ的にないらしい、ピンク。私あ、そうなんだ。そう、でも赤好きだった。緑と赤しか着ない、ね、可愛かった。懐かしいね。また言いたいけど、あのさ、初日じゃないな、3回目くらいのそのレモンお年頃の時に、うん、感情込めて歌おうと思って歌ったのよ、うん、本番でね、うん、そしたらその本番が終わった後にマネージャーさんからなんか感情入れすぎてなんか売れたレモンみたいになってる、うん、そんなこと言われたの？売れたレモンになってたの。売れた、でも彼売れたバナナが好きだな。やばい、うん、突っ込まなきゃいけなかったね、今の。ほんとよ、うん、売れたバナナって何？あんま聞かんよ、うん、売れたバナナ。熟したみたいな。そう、熟した、ね、なんかあったかな。でも何したかな。でもでも最初あれだよね、あのバックダンサーで T2 さんが恋愛禁止条例で、あれ緊張した、うん、なんかね、いろいろ。え、でも7期生入ってきたら前座するんじゃない？うん、うん、確かにするよね。でも警報来ないじゃん。え、警報ここ点ってさ、ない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 、前座ないよね。ってことはなんか H のメンバーが7期生と仲良くなっていくんだよ。ああ、私たちよりも先に。おにえのさ、バックダンサーとかない？一緒ね、やってもらおうか、なんか作ろうか、うん、ね、来てほしい、なんか目撃者だけ。何度も狙い。後ろね。え、ギターの後ろとかに。あ、ギターのとこね。じゃあまずやったらいけそう。確かに、ね、だから H だけみんな先仲良くなるかも。確かにそれはもう、うん、悲しい。なんか前座出たらさ、うん、先輩と仲良くなる、うんうんうん、イメージだったから。最初さ、話しかけてくれって言ってね、そうそう、よろしくねみたいな。あれだ、クリナさん初めてこう前座出てくる人にお菓子あげてるし、うん、あー、もらった、ね、すごいよね、優しくてみんなね、そう、そんな先輩になりますね、うん、あ、ラームさん、タオありがとうございます。ありがとうございます。パジドラはダンスある？パジドラはダンス、あー、順序主義とかね。ああ、え、来る？でもパジドラさ、元そのポジションに入るんじゃない、うん、バックダンサーってよりかは、うん、でもワンチャンバックダンサーだよ最初はね、うん、あ、だってね、受け口しかない。そうだよね、うん、え、順調式じゃあ出るんじゃない、もしかしたら。もしかしたら。こんにちは山田ちゃん、タオありがとう。バツまでドライブ、早く会いたいです。まだね、会ってないんですよ、七木さん。そう、でもコンサートではさ、うん、ここで出るっていうの知ってるから、うん、楽しみなんです。マジで楽しみ、楽しみ外観。あー、いいと思う。いい、うん、新鬼没母公演あるかな。確かに10、あ、そう、わかんないけどね。まだ人数は聞いたけど、どうなるか分かんない。そう、言えない。そう、まだ分かんないから、公演とかね、できる、人数だったらね、できるけど、どうだろうね。あ、どうだろうね。あ、なかった、今。違う、それ、うん、そうだよね。うん、いや、分かんないから、ね。うん、まだね。いや、全然、何も聞いてなかったことに。ちなみに、私の予想は20人です。うん、多いな。いや、分かんない。いや、私の予想は、希望みが2回分できる14人だ。おお、7人公演だったね。あ、そうだね、うん、私は予想して当たってたから言っちゃダメだ。そうだね、そう、言わないようにしときます。危ないです。なんかさ、あれかな、なんかいいね、ほら見て、なんか緊迫感やだ。緊迫感、なんか、でも縦でやったの初めてかも。それな、
日も楽しみ、ね、本当にね、初めての後輩。そうなんですよ。服かわいい、ありがとう。ありがとう。ありがとう。見えてないけど、私のことじゃないけど。え、最悪。じゃあこっちでも。すごい、なんかラジオ始まりそうな部屋だ。確かにラジオできそう、なんか。ここではラジオ始めていきたいと思います。ザーココ、間違えた。ザーココカレン、あれ何ザーココカレン。ザーココカレンのラジオ。じゃあ今日も一本行ってやろう。なんだっけ、なんか盛り上がらなさそうな。え？ドゥルルル。確かにココってさ、人が来たらどうしよう。ななやばいね。え、おココアとかさ、ココアナとかさ。確かに。気づいると思う。ね、いそうだね。だってロッキーでね、3人もいたから。来たぞ。はい。みんな戸惑うよ。誰だ？あ、ねねねだ。あ。さんが目の前を通りました。気づいたんですけどね。今日メガネかけてましたね。ねえ、マジで可愛い。何人いるのその3人います。3だよ。おー今日お昼ご飯にステーキ弁当を食べました。そう、美味しくて。とろきました。とろけるチーズ。ね、え？なんかね、なんか肩ロースステーキ弁当とサーロインステーキ弁当があって、うん、迷ってサーロインにしました。でも、うん、あと4つは食べれそうです。余ってたもんね。でも肩ロースとなんだっけ、サーロインステーキ、うんうん、違い分かんなかった。肩とってこと？うん、なんかサーロインはどこ、サーロインこうやって斜め切りになってた、あ、切り方が違うってこと？いや、部位が違う。部位どこ？サーロイン、うん、ここら辺じゃない、分かんない、どっちがどっちか分からんけん、適当に言うんだった。なんやろなと思ったけど、昨日何カレー食べたの？私はバターチキンカレー&キーマカレー&タンドリーチキン食べました。すげえ、よう覚えたの。そう、お弁当は覚えるんです。夜は何かな、私が予想してるのは中華だと思います。いいぞ中華。なんかね、あれじゃない、あれじゃない、よくおしゃべり会の時中華じゃん、うん、だから中華だと思う。だからさ、ああいう撮影の人かね、中華とか、うん、私はラーメンが来てほしいです。ラーメン、え、ちょっと一瞬戸惑ったかも。ラーメン今回はこうやってラーメン弁当。え、あれがいい。なんかうどん、シェイクうどん。美味しいよね。美味しい。うん。一、うん、回来たよね、うん。ラーメンください。うちの服暖かいのか涼しいのか分からない。確かに。暖かいけど、でもすごいね。ね、スースーそう。そうスースーする。でも暑い。暑いんや。うん。暑そう、ニットだから。それは普通寒い。そう、私なんかお話ししてる時寒くて、なんかレッスン上冷房ガンガン効いてて寒かったけど、まあ全然元気です。何ラーメンが好き？じゃあせーのでいいよ。いいよ。え、待って、何があるっけ。塩、醤油、味噌、豚骨、バター。バターバターコーンバターとかないっけ。なんかそれトッピングじゃない。確かあ、そんくらいね。じゃあせーのでよ、うん、せーの、豚骨。あ、おでも醤油も前醤油派だった。あ、そうなんだ。最近豚骨になって、これは美味しい。美味しいよね、うん。ラーメン食べたい。何切ってんの？なんか手伸ばしたら切れたくない、これって。え、え、これ悪くない？なんだっけ、大根切って、え、ちょっとさ、手大根貸して。パリ？はい。よ、持っていきます。見える？大根切って、また切って、スーッと滑って、今何時？え、知らない。なんこれ、何時でしょ今。2時。え、知らない？知らない。え、え、なんだっけ、大根切って、お弁当サラダ。懐かしい。え、私ずいずいずっころばしとか。あ、それわかる。懐かしい。ごま味噌これ知らないの？いや、知らない。いや、自分で知るね、うん、なんか大根切ってまた切ってスーッと滑って今何時
で私見えないでしょ、うんうん、3時正解って終わり、っていうやつ。いい、ね、え、皆さん知らないの、ね、みんな知らないらしい。え、なんで長崎県民は知ってるでしょ。なんで彼長崎県民、あれあらえ、長崎県で流行ってたの。あんた方どこさ大好き、なんだっけそれ、あんた方どこさで、え、さでボールじゃないの、ボールボール、え、ボールでやんない、あ、ここがそうだよね、あんた方どこさ。え、でも彼それできなかったから、なんかジャンプして、うん、さの時に前に行くみたいな、あんた方どこさ、ヒントでヒントでいくぜ、熊本さ、熊本どこさ、千葉さ、千葉山にはたぬきがおってさ、それを両親で手法で食ってさ、煮てさ、寝てさ、食ってさ、ドゥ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 、え、初めてそんなのあったんだ。みんな知らないって、え、知らない、あ、ググったらね、大根の歌あるらしいって。あ、え、ググったらで、これ知らない、あの、桃太郎さん、桃太郎さん、お口につけた金団子一つあたせてくださいな。あ、ほら、なんか右は三角で、左がずっと一四角の、あ、私金太郎だってた、マスカイリカツイザンバ、全然来られんけん、来られんけん、うん、あったかも。どうこれなんだっけ、デンデラリューバー出てくれば、あ、ま、デンデラリューケンデーデコンケンコンコラゲンケンコラリラケンケンコンコン、懐かしい、懐かしいね。レバキャベツの中から青虫出たよ、ピッピッ、お父さん青虫キャベツ、え、なんか 手振り知らんじゃけど、え、なんだっけ、そう、でもこうだ、こうこう、キャベツでもこれ、赤ちゃん、なんかお母さん青虫、これが青虫なの、うん、え、これは全部青虫じゃないの、え、赤ちゃん青虫でしょ、で、だからこれもお姉さん青虫、こういうこと、青虫らしくムニムニせんば、やだあ、茶つぼ、茶つぼにどう、なんだっけ、茶つぼ、あ、これじゃない、なんかなんだっけ、なんだっけ、あ、ずいずい、あ、それだ、あ、言ったか、言ってた、懐かしいね、やっぱ昔からやるんだね、これは、ね、そうだね、あと何やってたんだろう、うん、あんたが欲しい花一文目だやってたね、あと何やってたんだろう、これから始まる水分に合わせてなんだっけ、いちみたいな、ここに、ここに、ここ、え、ちょっとやらない、やりたい、じゃあ、一人称決めよう、うん、ここ、ここ、彼、彼、彼、ザワ、うん、おう、え、ミユがいい、あ、ミユ、オッケー、ミユのやつか、せーの、どこか、誰から欲しい、うん、どこから始まるリズムに合わせて、ザワ2、ザワザワ、レン3、レンレンレン、ここ3、ここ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 、カレえ、ねん、ねんって何思ったねん、あれ一瞬誰かの名前わからんかったそれにザワって言ったよね、ザワって言ったねえ、いや、まあまあまあ、もう一回言ってみよう、okay、せーのが3、カレから始まるリズムに合わせてザワ3、ザワザワザワココ1、ココカレ2、カレカレミユ4、ミユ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 、ここ3、ここここここ、みゆ4、みゆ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 、かれ2、かれかれ、ここ4、ここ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 、みゆ4、みゆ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 、かれ3、かれかれかれ、みゆ4、みゆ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 、かれ3、かれかれかれ、ここ4、ここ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 、ざわ12、ざわ12って、ちょっとめちゃめちゃやすぎるよ。早くしたらさ、え、あとさ、8個バージョンもあるよね、トゥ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 、何それ、何それ、ダンスバージョンとか、違う違う、トワイスがやってた、知らないよ、知らなかった、知らない、すごいな、マジか、面白い、なるだ、こんなあったね、ね、ざわざわしすぎって感じ、12個も言ったらどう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 、みんな上手だったよ、あ、これ上手とかあんだこれありがとうございます、ね、あるよね、うん、
これはあれだね、十分幸せの声。十分幸せ。え、これさ、あのさ、こうやってさ、この間コンサートでやったんじゃないですか、これを。うんうんうん、これ幸せなんてさ、普通こうだけどね、歌もう歌終わりやけんでした。え、可愛い。いいよ。うん、あざといね。あざと。十二秒も目開けて。そう、あれね、これさ、あのこうやってね、くるみさんがこの間こう目開けてらっしゃったんですよ、なんか亀子さんにツイッターで、で開けてたから私これした時にそう思い出してパチッて開けてこうやって閉じたら亀子さんがそれ通ってくださってて、ね、そしたらめっちゃ私猫背でこうなんかやってたからあるね、ちょっと嫌だった、ね、うん、ちょ嫌だったとか、私がもうちょっと猫で解消すればよかったんやけどね。姿勢よく、うん、姿勢よくちょっとしますか、ね。嘘に言葉慣れて僕はきっと平気なふりをするチュッチュッチュッ、はい、恐る恐る恐る、かわいいよね、これ大好き。君の手をつないで僕は切ない思いを伝えられたら妄想でだけで何もいらないよ、十分幸せ。これ。せーん。せーん。え？避ける指。はい。でもコンサートの歌とか歌っちゃいそうで怖い。え、それはそうなのよね。あの1曲目歌っちゃいそう、うん、お昼の。ん、ああ。バリに合う。そう、楽しみ。まあ確かに何も言えないけど。十分幸せ。ファンミーティング飲み上がる。あ、違う。忘れてた。全力で超絶可愛い HKT。 あ、私さ、あの、うん、あ、ダメだ、そうやった、まだコンサートやってないやつだ。でもさ、普通に歩いてるだけでコンサートの歌歌っちゃってるんですよ、うん、っちゃうね、いつも、うん、だからね、危ないよね、うん、今言おうかした、あの曲のさーって言ってたけどまだ広くなった。あのねー、危ないね。ひまわりが咲くとドキドキするね。ビギナーしびれただって。頑張ったね、マジで頑張ったね。僕信じていいか、怖いもの知らず、身の方も知らず、予定簿のまま今僕らは夢見てんか、はい、この夜今さらに削られた臭い生き地域のもうもうチュッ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 、これ大好き。チュッチュッチュッ、何も知らなくていい意味な。しかもフルだったからね、やばいね、フル熱、うん、熱、うん、フル熱くない激熱、うん、激熱。七期オーディションでシンデレラのディナー歌っててよね、そう、羨ましい。あ、歌唱シーンさ、シンデレラのディナー歌ってて、うん、え、生きがいじゃないの、あ、2個あったの、あ、多分最初の審査が生きがい、うん、サクタベ。生きがいって質問じゃなくて、あなたの生きがいは違う。違う、それもあった、それもあったよ、それもあったか。そうで、そう、放送の結果大好き、かわいいよね、うん、思う、それはたまにテストの勝手な妄想なの。歌ってもあとか言わなきゃバレないんだよ。確かにいろんな曲歌っとく、コンサート以外の曲も。あ、確かに、うん、だってだってシンデレラなんていないもんさ、コンサートで歌うかもしれないし。確かに。でもさ、全然行っちゃったから披露してないって。でも一度さ、審査の曲やったの嬉しいね、なんか。それな、うん。でも踊りはできないでしょ、多分歌唱でしょ。いつか踊るかな、一緒に。さよなら、さよなら、好きな人よ、生きがい、今日かな、今日かな、一人で。夢を叶えてみる、生き
着替えの服じゃん、黄色。あ、本当だ。お気に入りの船を見て積んでいるコンテナを想像してた。もしあそこに隠れて密航できるのなら迷わなかった。嬉しいね、ロッキー曲それな、最高ね。人差し指の銃弾とチームブラブって難しすぎでしょね。なんかその課題曲、うん、歌唱がシンデレラで、うん、ダンスがチームブラブと人差し指の銃弾。え、2曲もあるの、うん、一泊二日でそれいくない？覚えれるのそれは。覚えれてない。だってもうメイクノイズで精一杯だったのに、いや私できない。すっごい、えレベル高ね、すごい。でもさ、見てみたい、その最終審査。私入りたい審査の人に。彼もさ入りたいんだよねそう、なんかメモとかで、はい、夢だよね。そうそう、結構あれかも、憧れかも合宿の時にさ、あのどなたか先輩がこう審査しにいらっしゃるかと思ってた。思った、うん、あんまり、そう、うん、さ最終日誰か来るらしいよとかさ、うん、噂立てたくなる。そう、噂立ってた。そうだ、なんか最終審査の日のお弁当がステーキ弁当、やばかったね、焼肉弁当で写真撮ってるよ。それで緊張して食べれなくて、ね、かわいい。やばい、今日はもう食べれないやって思ったけど、審査終わったら全部食べただから緊張で喉通らないんです、うん、全部食べた。え、記憶ない、食べた記憶ない。食べたと思う。え、でも朝ごはんさ、取り放題やったやん、ビュッフェめっちゃ食べた。美味しかった、ね、すごかった本当に。メイクノイズと人差し指ってさ、どっちがむずいんだろうね。まあ踊ったことないからわかんない。そう、人差し指やったことないから、うん、教えれない。やばい、うん、奈良木さん、もし合宿行ったとして、あれから気づいてた、うん、そうなんだ、ね、噂の正体、僕の想いがいつか、うん、チームブラブもさ、意外とむずいよね。ピースストックで、あれじゃん、フルでやったじゃん。あ、フルでやったね、確かに。ねえ、生きてる意味を考えて、まあ、懐かしい。いや、え、フル違ったっけ？そうか。あー、え、ね、違ったなんだっけ、恥ずかしかったよ。なんかこんな、あのさ、めっちゃ練習したのに本番間違えた、うん、あれさ、全然覚えれなかった。なんか難しくて、難しかったね、うん、初めてやった日ね、うん、何の話してたっけ。え、知ってたっけ。7期生わかんない。あー、でミナリンがすっごい詳しいの。やばいよね、7期生すごいね本当にすごい。これにつけま今日1個だけしてんの。つけまつげ、つけまつげ1本だけしてんの、見つけ、え、見せて。え、わかんない。あ、あったあった、水が高いんだ。あと下にもつけた、すごい。え、あ、こっちは、こっちは上の、え、全然わかんない。すごい、確かに。どれ、つけま上の1本、うん、わかんない、うまっ、いいでしょ、うん、ちょっとコンサートで使いたいなと思って。すごい、うん、やっぱ、ね、え、それさ、落ちないの、うん、踊ってて目とかに強いやつつけて。あ、これでもこの辺にいたら嫌だよね。嫌だよね、それは嫌だ私さ、着替えたいからさ、ランキング読んでもいいんすか。あー、うん、もちろんもちろん。あ、着替え後で、今から行くので、ちょっと先に読ませていただきます。ちょっと待って、私は45分に終わります。私も終わろうかな。じゃあいきます。13位タカフルさん、ありがとうございます。12位ユウユウさん、ありがとうございます。11位つかささん、ありがとうございます。10位もっちゃんさん、ありがとうございます。9位香港のジャッキーさん、ありがとうございます。8位しおさん、ありがとうございます。7位ゆいちりーさん、ゆいちりーさん、ありがとうございます。6位たらふくさん、ありがとうございます。5位おみさん、ありがとうございます。4位あたりさん、ありがとうございます。3位だいじさん、ありがとうございます。2位大アルマジロ元気さん、ありがとうございます。そして1位はナームさん、ありがとうございます。ありがとうございました。
美味しいよね、さつまいも。ちょっと着替えてくるので、次の部もよろしくお願いします。じゃあ、また読みます。また言います。じゃあ、バイバイ。バイバイ。バイバイ。